ちょっとでもまずさ、俺 T シスキー見て何がダメだったのか確認しようぜ。これガチ初めて見る。ガチリドゥースを見ると五分に見える。俺は何がダメだったんだ一体。いい感じよ。いやまあまあまあ、いやちょっと よくないかもな。いやでも殺せないもんな、あれ以外。空輸の空輸のまだ隠んないんで。でもこの試合負けたよね、めっちゃいい感じなのに。なんで負けたんだ。普通になんか空輸。おどうすんだこれ。おい、やっぱ俺崖でいじめられたか。でも上がれてる上がれてる。いやこれつかみくー、つかみかな、つかみかわしたかったのかな。つかみかわせなかった記憶あるな。ダッシュ見てつかみ打てんの。いや相手は絶対読みでダッシュしてくるだろうな、読みだから。こっちも読みで返さなきゃいけない。それはどうすんのこのケージ。リドレスこうなってなくない。こんなガン逃げ、リドレスの攻めがあれで、こうガン逃げを俺の攻めが雑魚で許してしまったのガン逃げを。I'm like nerding out here. He did electric into the nair and he knew the nair wouldn't come onto another one, so he did up air. その崖はね、下手くそだったっていうあるんだけど。Riddles has been like leveling up in all aspects. The Street Fighter grind, continuing his prowess at Smash Ultimate, but still dying really, really badly here. Right at the rage drive out.仕様が悪くない？これカズヤじゃなくて仕様が悪い。なんだこのジャスが劣そうだ。俺ジャスが取れ、リドレスジャスが取ってたんだ。 T さんはどうなってる。 T さんまず空中攻撃振られないんだけど。T さんはあ、これはちょっとミスだな、捕まんなかった。何も俺のカズヤがそもそもそうさせられてないってこと。俺の攻め方の問題なのかこれは。カズバなんじゃん。下手くそだ、これは下手くそです。すいませんでした。空上引くようにしてんな、ちゃんと。うまい、あの下強で拾ってんの意図的だったらクソうまい。なんだこいつ。あー今魔人剣なの絶対。ちょっと俺こんなんなんなかったんだ。俺ね、これアリスとカズヤのこと話してる時にはあったんだけど、こういう参考、自分が勝てないような動画、あの対戦相手の動画をリドゥースが見せてくれた時に何の参考にもならないっていう。なんで勝ってるのか分かんないんだよね、この上位勢が見ても、上位勢2人が見てもなんでこの勝ってんだ。でアリスがあの T ヨシドラ見て、なんでこれヨシドラに勝ってんだ、アリスも分かんないし、俺もなんで勝ってるか分かんない。意味不明、カズヤ。これ空砲だったね。ダブルマークなるってやつや。いやね、マジであの、シスキーが俺とやるとき以外、下手になってるとしか。いやこれね、本気でこれ思ってると言ってる。なんでリドレスがこんなに勝ってるか分かんない。何がどうあれでこんな通ってるのかよく分からない。でもただ言えることはリドレスはクソうまい。これってかくってそうだな、この距離だとさすがに。
なんでこうなんの。じゃあ俺が下手なの。わかんないよこれ見ても。すいません、はっきり言います、リネルス見ても何もわかりません。タイミング不可能。あ、でもさっきのフォロワスだ。あ、当たんない。なんかこれ当たるって、まだこれ当たるっていう。まだこれ当たんの受けるよな。これアンドレスに教えてもらって、まだアンドレス FN にこれ教えてもらってないの受ける。うまいな。1回目の空中折り空中攻撃のジャスがして見逃さないのも素晴らしい。コングラチュレーション。もうフォローバスティオンがもしかしてやばいのか。もしかしてフォローバスか。俺の敗因は答えは飛翔戦場ってことか。まだこれを見ていただこう。三立て取り消せよ、取り消せよ。二度とそんなこと言うんじゃない。俺は小戦場で三立てされたんだぞ。フォロバス無理だなと思って。うまい。リドルス式、リドルス式ぬるぬる。きつい、ここの崖運ゲーがきつい。え、これ絶対さ、レイジ Z ボタンを押したのが弱くなったよね。え、勝ってるやん。なんで、何があった一体。ここまでは俺、何があった一体。まずも復帰措置がうまい。台上を読んでヌルヌルしてる。これハハハ、再現性がないよリドルさん、これやれって。でもさ、この戦いぶりを見ると五分っていう言ってるの分かる。勝ってるもんだって。こういう横回避。横回避通してる。ここは勝ってるもんうわ、勝ってるもんゴムやん先生。このカード、俺の導き出した MU じゃない。ここうますぎる完璧すぎるコンボ。まず反射、左かかと落としから財布はつながります。確定です。で、台の上に逃げる選択肢をしたけど、いつもと台の高さが違うので受け身が難しいということで、ここはダウンだろうというリュースの読みからの空N財布空を完璧。これは実質確定と言っても差し支えないです。ああ、これはちょっと良くなかったな。これは俺でもしないな。さすがの崖苦手な俺でもこれはしないな。それはしてくれなかったよ俺にこのつかみは俺にしてくれてなくない。意外うまいやばい、リスクつけてる。これにミドルさん一生ついてきます。あなたが神です。なんてうまいんだこいつからのこれ、このかかと切りは暴発なのにもかかわらず財布が間に合ってるっていう、この反応速度、これも僕ができません。こっからコンボをつなげる、これしかできません空泳で魔人剣しか俺ができるとかなかった。なんでそれができるんだ、リドルスや。なんでそれができるし、なんでしずきは回避しないんだ。なんでこのジャスガがリドルスにはできるんだ。これなんだ、これは。
ギリギリ間に合わないんだよね。おあえビーム食らいながらもコンボを完成する姿に涙涙涙涙が止まらない。帰ってくんなよこれ。食う前は限りなく刈り取ってるな。なんでこの人の数がこんなにいけてるのか分かりません。こういうジャンプ上がりが最適解。あー戻りたかった中央に。着地きつい。てかこれあれだよ、最後ゼロトゥーですされて終わるんだよね。サムスが本気を出せばカズヤに即死することも可能。こちらが即死をすることも可能である。いや当てたい、うまい。これは指数にうまいと言わざるを得ない。この財布に当たらないちょうどの間合い。いくかこれ。うおうまいなこれ。どっちもうまい。やっぱどっちもうまい。ちょ俺よりうまいぞ。気づいた、単純な事実。この空上をまず引いてかわす。でこのミサイルを見てから垂直ジャンプしたんだけど、見てから左にやってギリギリ当たって落としていく。でシスキーもこれ外側にして何とか逃れ、外側正解だと思うだけど間に合っていく。うまいぞ。これうまいぞ。そんな無理やろ俺に。そんなこれやればいいのね。ふーん、これやればいいのね。私もエッジじゃん。これもうゼロツーレッツ始まってる。やばい、こっからカズヤが技を当てることはもうない。ぐにゃーThe up smash covers the landing onto the platform, and that's going to be Siski taking it 3-2. Oh, so you just come down. Siski played absolutely perfectly to close out that game 5. Oh, no, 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 no.